こんにちは、ダイスです。今回はポケモンデー2024がもうすぐということで、ポケモンデー2024の予想をまとめて動画にしていこうかなと思います。もうすでにポケモンデー2024記念イベントの3体出てくる大量発生イベントを遊んでる方も多いんじゃないかなと思います。今回の動画では皆さんからの予想と希望のコメントもたくさんいただいていますので、そちらもいくつかピックアップしてご紹介していこうと思います。いつもコメントとご視聴ありがとうございます。またこちらの動画にもコメントいただけると嬉しいです。それではまず最初、まずはポケモンデー2024の予想発表の内容ですね、からご紹介していこうと思います。こちらに関しては私がサクッとまとめたものになります。まず一つ目、はい、まずはポケモンデー2024、皆さんも今遊んでいるポケモン SV スカーレットバイオレットに関する予想です。今回はイベントレイドが発表になるんじゃないかと予想が入っています。記念の大量発生イベントが入っているので、昨年だと最強ピカチュウが記念イベントとして先に行われていたんですが、今回はね大量発生イベントだったために多分レイドになるんじゃないかと予想を立てている方が多いです。私もそう思います。そしてもう一つ、もしかするとなんですけど、また追加でダウンロードコンテンツもしくはアップデートが入るんじゃないかと予想している方が多いです。こちらに関してはパルデアのマップ上、右上のところですね、空白になっていて地図がないところ残っていると思います。そちらに関してとプラスパルデア地方に残された謎の解明がまだ終わってなかったり、幻のポケモンがいなかったりみたいなところが残っています。なのでゼロの秘宝に関してはダウンロードコンテンツで配信後、番外編か、その後配信があったと思いますが、もしかしたら同じような形でメインストーリーに関する番外編的なものがあるんじゃないかと予想している方が多いです。はい、あるといいですよね。っていうかないと空白の地図のところの謎が解けないっていうのがあるので、何かしらはあるんじゃないかなと個人的にも思います。そして2つ目です。2つ目はゲームのリメイク作。ポケモンのソフトって最新の完全新作って言われているものが発売になると、次の翌年はゲームのリメイク作って言われている、今までゲーム発売になったもののリメイクが発売になるっていうことが今までの定石という感じなので、今回ですねスカーレットバイオレットが完全新作でしたので、次回はリメイク作ではないかと言われています。今までだと第4世代のダイパリメイクが発売になっていますので、自作リメイクがあるとすれば第5世代のブラックホワイトかなと思います。ブラックホワイト私遊んでないので、リメイク出たらいっぱい遊ぼうと思ってるので、すごく楽しみなので発表があると嬉しいです。そして次はですね、不思議のダンジョンシリーズです。スパイク中ソフトが作っているものになるんですけど、不思議のダンジョンっていうシリーズですと2024年、今年ですね風来の試練6が発表されて発売に、ね、もうすでになるので、もしかしたら今年は難しいんじゃないかなと思うんですが、実はですね、不思議のダンジョンスイッチで1本、ね、出てると思うんですけど、あれ発売になったとしても中ソフトからね1つ新作がね発表になって出てたりもしてたので、もしかしたら今年あるんじゃないかなと予想しています。というかダンジョンシリーズめちゃくちゃ面白いので、会ってくれると嬉しいと思って入れました。続いてはポケモンスクランブルですね。 3DS で2015年に発売したのが最後で、そこから発売がまだ入っていません。遊んでたっていう方も多いんじゃないかと思うんですけど、スクランブルそろそろ来そうじゃないかなと思って入れました。で同じくなんですけど、レンジャーですね、ポケモンレンジャーは DS で2010年に発売になったのが最後なんですけど、これに関してはクリーチャーとあと春研究所、カービィをね作ってる会社さんなんですが、ここのね共同作品なんでちょっと難しいかもしれないですね、もしかしたら。あとはレジェンズシリーズですね、今現在だとアルセウスのみになってますので、アルセウスの自作が発表になってくれると個人的には嬉しいです。
レジェンズアルセウスじゃなくてレジェンズセレビだったりとか、レジェンズ鳳凰とかね、まあ、いろいろねいけると思うので、そのあたりでできてくれると嬉しいなと思います。そして次、完全新作のゲームに関して、こちらも先ほどお話ししましたが、新作とあとリメイクソフトでね、だいたい周期が決まっているものになるので、まあ、完全新作発売になるとしたら来年2025年かなと予想しているので、今回はないんじゃないかと思われます。あとは劇場版ポケットモンスターですね。アニポケは新章で入ってしまっているので、2020年のねここが最後なんですよ。なんで今回は入るんじゃないかなって思いたいんですけど、ただここねアニメポケットモンスターがサトシから変わっているっていう状態を考えると、ちょっとね今回も入るかどうかはなんともと思いますが、いつもアニポケがあるとき、まあ、劇場版ポケットモンスターだと前売り券とか、あと劇場限定のねポケモン配布とかもあったので、今回はあってほしいなと個人的に思ったので入れておきました。はい、一応ねサクッとまとめてみたんですけど、皆さんの予想はどうでしょう？なんかこれありそうっていうの入っていましたでしょうか？よかったらコメントで教えていただけると嬉しいです。そして前回の動画のコメントでいただいてる内容だと、結構ですねコメントピックアップはしたんですが、一番多かったのはやっぱり、まあ、今年はねリメイクが出るんじゃないかっていうところの予想が多いので、ポケモン、ブラックホワイトのリメイク、これはあるんじゃないかっていう意見が一番多かったです。2番目に多かったのは、スカーレットバイオレットで追加の新ダウンロードコンテンツ、もしくはアップデー、謎の部分ですね、残ってるところに関して追加があるんじゃないかっていう声も同じぐらいね多かったです。うん。そして3番目に多かったのがレジェンドシリーズですね。レジェンドのシリーズまた出てほしいっていうのがね多かったです。私もねそう思います。アルセウスめちゃくちゃ楽しかったので、ポケモンをね、バトルじゃなくてサクッと捕まえるシリーズまた出てほしいなと個人的に思うので、皆さんと、ね、意見が一緒で嬉しいなと思ってます。あとねポケモンといえばですね、プレゼント配布、あとポケモンの配布、これも今年ねあるんじゃないかっていう意見がねすごく多かったです。私もね結構そう思ってます。ポケモンセンターオンラインとかもね周年記念祭とか今やってたりするので、それにねかっこつけて何かあるんじゃないかとは予想はしてるんですけど、普通にねこれ受け取れますよみたいな、ミュウと同じですね、幻のポケモンミュウ受け取れますよみたいな感じでありつつ、プラスでミュウツーレイドみたいな感じで出るんじゃないかっていう声も多かったです。はい、ということで結構ねサクッとまとめてみたんですけど、どうでしょうか？一応ね、ポケモンさんって公式ホームページを見ると、今まで歴代で発売になったソフトの一覧が見れたりするんですけど、ここ最近、まあ、2021年、2022年、2023年に関しては1年でソフトがだいたい2本は出てるんですよね。それを考えると、去年に関しては帰ってきた名探偵ピカチュウと、あとスカーレットバイオレットのゼロの秘宝ダウンロードコンテンツの発売のみだったので、今年2024年はちょっと多めに出るんじゃないかなと思いつつ、実はですね剣盾ソードシールドが発売になったのって今から、ちょっと前でね2019年なんですけど、この年ねソードシールドしか出てないんですよ。なんでもしかしたら1本で終わる可能性もあったりするかもしれないんだけど、何かしらねあるんじゃないかなとは個人的にも思ってます。あとね今回入れなかったんですが、ポケトルね出てほしいなって思います。スクランブルが有力かなと思ってそっち入れてたんですけど、個人的には、まあ、スクランブルシリーズ、不思議のダンジョンシリーズ、ポケトル、この3つの中からどれかが出てほしいと思っています。遊んでたっていう方もね、遊んでなかったからまた新しいの出たら遊びたいっていう方もいるかもしれないんですが、めちゃくちゃ面白そうなんですよね。はい、ということで私の、予想と、あとは皆さんからいただいたコメント予想まとめてみたという感じです。この動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた、 See you。